はい、どうも中井です。今回はですね、以前コナミとサイゲームスの裁判の動画を出したところ、元コナミの方から対談の申し込みがありまして、面白そうなのでぜひお願いしますとなりました。なので今回はそのコナミとサイゲの話にも触れつつ、いろんななぜよくわかんないゲームが出るのかっていうところも話せればいいかなと思います。それでは行ってみましょう。今回は元コナミで某野球ゲームシリーズのゲームプランナーやディレクターを担当されていた藤井さんにお越しいただいています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そんな藤井さんなんですけども、ちょっといつ頃とかどの程度の期間在籍してたかとか、どんな仕事をしてたかっていうところと、あと現在の話とかちょっと聞かせていただいていいでしょうか。了解しました。はじめまして、藤井敦と申します。はい。で、私コナミには2013年から2021年まで在籍していて、はい、で、野球コンテンツのプランニングを主にでディレクション等をやってました。で今は退職して、はい、で、これゲーム業界を変革しようと思いましてですね。なるほど。ゲームプランナーに特化した教育研修サービスっていうのを展開予定で、で、その事業にですね、先駆けて7月、今年の7月にゲームプランナーの仕事術っていうのをちょっとまとめたですね、プロフェッショナルゲームプランナーっていうその書籍が刊行されますという、なるほど、本出されるということで、はい、出します。ちょっとその本の若干宣伝をする代わりにお話を聞くという、はい、そういうコーナーになります。早速ですね、元コナミということでちょっとお聞きしたいんですけど、やっぱ今コナミといえばあの話ですよね。コナミとサイゲさんの話だと思うんですけど、今回ね、もちろんそのどっちの見方とかいうわけじゃなくて、あくまで一般論でお話ししていきたいんですけども、もちろんです。この件を聞いて、このニュースが耳に入った時にちょっとどう思いました？シンプルに驚きはしましたよね。全然本件も知らなかったですし、ただ当然一ユーザーっていう目線ですよ、それは。で、実はこの馬娘がリリースされた頃ってもう私自身が退職してたんですね。なので馬娘がリリースされた時には普通に一ユーザーとして驚いたなっていうのと、似てんなとは思いましたよね、やっぱり。誰しもが知ってる人だったら似てるなとは思ったんですけど、なんか話ついてんのかなぐらいにね思ってたというか、なんかうまいことやってるのかなっていう感じはしてたんですけど、でも本当に今回の件は、元コナミの方も知らないことですし、今コナミに在籍されてる方も別に知らない方多いと思いますよね、そもそも。そんな気がします。全員に周知されることじゃないというか、あくまで本当に一部で進めているだけの話だと思うんで、だと思います、逆に藤井さんしてたらこれ喋るのダメだと思うんですけど。そうなんですよね。ただ今回特許の話ということで、ちょっとそれって難しめの話じゃないですか。特に僕ら特許とか取ったことないんであれなんですけど、コナミ時代特許を取ったことありますか？あるんですよ。3件取って、形としては4件、確か4件ぐらい申請した中で3件登録されたみたいな感じだったんですけど、当時のやつは新しいゲーム性とかシステムっていうのをちょっと作んないといけないなっていう中で模索してて、で、自社ですね、コナミで持ってるその既存のゲームシステムっていうのからどう改変して、なんかその新しい新規性を取り入れられるかなっていうのをやってた時にいくつか取ったっていうような感じでしたね、当時。なるほど。じゃあ特許ってのはもう取ったら勝ちみたいな感じなんですか？そんなこともない。もちろん変なし、僕としては特許取ろうと思って、ゲームクリエイターほとんど特許取ろうと思ってゲーム作ってるっていうのは多分ほとんどないと思うんですよ。なるほど、結果論として取れたみたいな感じなんですけど、どっちかっていうと、なんか特許を取るというよりかは、その避けてゲームを作るっていう方に神経使うことの方が多くて、で、特許の性質としては少しでも違えば特許を回避できるみたいな部分もあるんですよ。で、あるいは特許をその似てるんだけど取ることもできたりとか、これケースバイケースすぎてちょっとあまりにも そこに関しては専門家ではないのでちょっと微妙なんですけど、全ての要素を備えてないと特許侵害にはならないとかっていうのは一応あって、で、このあたりは特許を取るとかいうところで、その社内の知財の方とかに、いろいろちょっと教えてもらった。そういう仕組みなんだみたいな感じでしたね。逆にその特許取らないっていうのも変な話、ちょっとありえないみたいなことはあるんですか、やっぱ。
社風にはよると思いますよ、はいはいはい、ただやっぱ基本的には苦労して作って、まあ、生まれたというものもやっぱゲームはあるので、うんうん、まあ、取れるものは取っておこうっていう部分はあるんじゃないですかね、はい、一応自衛のためにもちょっとですですです全く取らないっていうのはちゃうんじゃないかみたいな、はい、うんうん、そうですね、そうですね、うん、でも今回の件なんですけども、まあいろいろあれなんじゃないかこれなんじゃないかっていう話はね巷でいろいろ飛び交ってるんですが、どのあたりが特許に抵触してるって話だと思いますか。これはなかなか言葉難しいところですけどね、あのこれ 一意見ですよこれはって感じなんですけど、まあパープルアプリ、パープルのアプリですね、のイベキャラシステムっていうものを対象にしているんだろうなとは思います、普通に考えてっていうところですけど、ただですね、そのいろんな可能性があって、実際今でいろんなその特許 の裁判とかってあったりするんですけど、そこかいみたいな部分を特許侵害を主張したケースとかもあったりするんで、その必ずしも皆さんが考えられているところにそのやる侵害 の対象となっているかどうかっていうのはちょっと分かりかねるというか、はい、っていう感じですね、うん、なるほどなるほど、まあ、実際イベキャラなんじゃないかみたいな話すると、まあ、知り合いによく調べたねって言われたんで、まあ、多分その辺なんだなと僕も思ってますね、それに関しては。ただそのもちろんね断定はできないですし、もちろんです、多分裁判自体も公開されないんじゃないかと思ってるんで、だと思いますよ、まあ全部終わってからじゃないですかね。そうですよね、やっぱりなんですけども、まあでも気になるのはなんで今のタイミングなのかっていうのは結構言われてるじゃないですか、はい、まあ、ウマ娘のリリースが2021年2月ですから、まあ、2年も経ってるやんと、リリースか、そうですね、これに関して、まあ、ウマ娘ユーザーもいろいろ思うとかあると思うんですけど、ああ確かに確かに、これってなんでこれだけ時間経ってると思いますか。まあそうですね、おそらく双方話し合いをしてきたと思うんですよ、はい、で、はいはい、まあ、いわゆる示談で着手できたならばよかったろうなっていうところなんですけど、そうはいかなかったので、まあ、裁判で決着するしかないよねっていう感じだったのだろうと思います。でおそらくなんですけど、まあ、ごめんなさい、あまりもおそらくばっかりでちょっと申し訳ないんですけど、いきなり訴訟だって多分あんまりならなくて、そうですね、大体、うん、はい、リリースしてからやっぱり大体1年から1年半ぐらいは経たないと侵害されてるなっていう、この訴える側にもそのエビデンスだったりとか、その証拠だったりを残したり、あの調べたりとかっていう時間があったりかかるので、確信持つまで、はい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 、うん、そう考えると話し合いそのものは半年から1年前ぐらいかな、まあ、されてきた流れの中で、まあ、今に至るっていう感じだと思うので、うん、そうですね、まあ、実際その、うん、まあ、これは本当に僕の推測での話になるんですけど、うんうん、ね、その上は確実な話じゃないですよ、なんですけど、まあ、うん、あの、うん、そもそもそのすぐ訴えたとして、うん、まず賠償金いくらになるかって話じゃないですか。はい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 、それ賠償金っていうのは、うんうん、要は特許侵害されていて、うん、それでいくら儲けてるかっていうところから多分参照されると思うんで、うんうんうん、まあそうでしょうね、まあそうでしょうね、あんま得がないっていうのもありますし、うんうん、でそもそも売れてなかったら別にまあどうでもいいっちゃどうでもいいじゃないですかまあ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 、はい、そうですね、まあ、ですし、もしねそこにめちゃめちゃ社運かけてて、うん、そんな売れてないゲームになったとして、うんうん、そこに訴訟してもし倒産でもしたら回収不可能になるんで、うん、まあ、それはそれでちゃうやろっていうのもあると思うんですよ、ね、確かにそうですね、はい、うん、確かに。で、まあ、過去の事例、まあ、コナミさんとかの、まあ、特にあれだと思うんですけど、ちょっと置いて経過見て、うん、でちゃんと資料とか集めて、うん、でどうなんですかって交渉して、でそっから、うん、まあ、話し合い決裂が2年経ったみたいな感じなんかなっていう気はしますよね、そこに関しては。そんな感じじゃないですかね、うんうんうん、まあ個人的なあれとしてはそのよほどムカついたんだろうなっていう、めちゃ儲けてるからねっていうところはあります、ね、まあ、まあまあそれはまあ確かにっていうところはあると思います、はい、うん、ね、まあ実際過去の事例とかを見ても、うんうん、まあ、やっぱりまあ大きい、やっぱ裁判が大きいですからね、はいはいはい、その、まあ任天堂さん、コロプラさんとか最近やってちょっとね話題になりましたし、はい、まあセガさん、レベル5さんもあるし、グリーンさん、はい、スーパーセルとか、まあ巨大じゃないですか全部会社が、うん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 、でその、まあ、侵害となってる対象とかもやっぱ大きいもの、売れてるサービスに対してだったりするんで、はい、うん、まあやっぱり
儲けてるか儲けてないかっていうのは基準の一つにはなってるんじゃないかなとは思いますね、うん、そうですね。そのいわゆる博士タイトルみたいになった時にその、うん、いやお前それ特許侵害だから止めろよっつって、分かりました止めますって言われたら、うん、そのなんかあんまりまあまあそれ死因ですよね。死因なんで誰も得しないってよくわからないことになっちゃうので、はい、うんですよね。あとまあ、うん、まあまあどこまで行ってもあくまでスコアなんじゃないかっていう話ですし、うん、もちろんですもちろんです、はい、はっきりとした結果が出るのは、うん、まだまだ先の話なんで、うんでしょうね、はい、うんうん、まあ、ただそのゲーム業界的な一般論としてはこんな感じですよっていうお話を、うん、まあ、今回そうですね、多分今お話ししたものは全部ちょっと一般論に過ぎないんで、はいはいはい、まあ、業界人が語るって感じでもちょっとないと思うんですけど、うんうん、ただ、まあ、僕自身も特許を取ったっていうことがあるっていう身から言って、はい、まあ、やっぱり一声くれよもそうですし、はいはいはい、なんかそのちょっと黙ってパクんなよみたいなのは気持ちとしてはすごくわかりますよね、うんうんうん、やっぱり、うん、やっぱ作るのって、まあね、人間同士のようやり取りですからね。そこはやっぱりどれぐらいムカついてるかってもあるから、うん、そうですね、は思いますね、うん、やっぱ、はい、ありますあります。で特許は、まあ、当然ね生み出したクリエイターはねその時すごく考えたりとか血と汗とまた涙の結晶でもあったりしますし、で会社にとっては当然財産なので、はいはいはい、うん、まあやっぱりそれを守るっていうところに動くのは、うん、あの双方ともにあの、まあ、理解できるところかなと思うので、ゲーム、まあ、業界に身を置いた人間、それから、まあ、これから何かゲーム業界に対してちょっといろいろやっていきたいなと思う立場としては、はいはいはい、なんかこう、はいはい、平和的なところに着地していただければというのは願うばかりですね。着地していただけるといいですよね、はい、うん、ですです、うん、でまあ、この話じゃこれぐらいにして、まあ、せっかくそのゲームプランナーの方をお呼びしたということで、はい、うんうん、はい、ゲームプランナーについてちょっとお聞きしたいんですよね。あ、わかりました。でまずそのゲームプランナーってそもそも何、うん、っていうところがあって、おーおーおー、その、はい、結構ざっくりしてるというか、うん、確かに、あとプランナーっていう肩書きの人多いというか、うんうんうん、確かに確かに、ちょっと役割がよく分かってなくてというか、あ、なるほど、なんとなくプランっていうところで言うと、まあ、企画を作るのかなとかって思うんですけど、うんうんうん、まあ、どういった仕事をされるんですか？なるほど、本当に、まあ、いっぱいあってゲームの、まあ、企画立案、はい、誰もが想像するような企画とかっていうのとか、はい、でまあ、それに伴うアイデア出す、で仕様ですね、ゲームの仕様システムとかを考える、はい、シナリオ作る、データ作る、レベルデザインする、バランス調整する、運営のタイトルであれば運営企画する、分析する、で進捗管理するみたいな感じで、はい、まあ、あまりにも多種多様な役割の人たち、あまりにも多いですね、あまりにも多いですね、はいはいはい、もう変な話すべて、まあ、プランナーの仕事なんで今のが、うんうんうん、だからプログラム、デザイン、うん、サウンド以外の仕事全部って、はいはい、言っても過言ではないような印象です、はい、ですね、だから何でも屋さんみたいなところがあるんで、まあ、大体どれかの専門家には大体なるんですよ、うん、全部やってますってことは、はいはい、やっぱそのマンパワー的に無理で、だから大体、うん、そうですね、誰かにとったはなんとかプランナーみたいな感じですか、なります、バトルプランナーとか、あ、なります、なります、はい、そっとか、はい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 、運営プランナーとか、はい、そんな感じで結構どれかの役職に、役職というか役割かに収束したりとかはすると思うんで、兼業してるってなるとよっぽど狭いちっちゃいところでやってらっしゃる方かなと思うんですけど、大体大手となるとそれぞれ分業制なので、だから結果的にプランナーっていう風なのを名乗る方々がもう多くなっていう感じ。かなり便利な言葉なんですね、プランナーって。便利ですねそうなんですよ、はいはい、うん、だから一方でその便利がゆえに、はい、プランナーって何なのっていうのを外側も中側の人たちもちょっとよく理解できない、つまり言語化ちょっとしにくい、されてないっていうのはちょっと土壌がやっぱりあるのは、僕もその当時ゲーム業界にいて気になっていたところで、なるほど、うん、はい、それが今の僕のっていうのが、まあ、そんな感じですね、そうなんですよ、はいはい、うん、はい、ちょっと企画っていうところ気になるところが最近あるんですけど、うん、はいはい、企画、うん、主にその失敗するゲームにありがちなこととしてすごく疑ってることが、企画書盛りすぎじゃないかと思ってるんですよね。その僕もまあいくつか実際のゲームの企画書見たことあるんですけど、なんか、あ、そうなんですね、うん、結構、まあ、綺麗事じゃないですけど、うん、本当かよってことがまあまあ書いてあって、だいたい夢のようなことが書いてあるんです。うん、夢のような数字とか、ね、月10億売り上げがみたいな、うんうん、そのうんうんうん、うん、でちょっとだいぶ根拠もまあ弱いみたいな感じのことを書いてあるんですけど、はい、ただ、うん、
うん、数字の根拠がねそもそも合ってないような業界かなとは思ってて、うんうんうん、まあそれはまあナンバリングタイトルとか有名 IP とかのものっていうのは過去の事例がまあまああるんでなんとなくわかると思うんですけど、オリジナルタイトル新作とかってなると元となる数字がないじゃないですか、はい、だからなんかその携わってる人がもともとこのゲームのプロデューサーだよと か, なんかそういうところでなんとなく担保されてるいうような気で、うんうん、まあ担保実際されてないんですけど、はい、そんな感じがしてて、うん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 、で、うん、それってどうなんだろうってずっと思ってるんですけど、これって、はい、まあ、実際僕のこの認識ってどうですか、ね、いやもうその通りだと思いますよ、はいはい、で新しいっていうか、まあ、ゲームって、まあ、基本的にナンバリングかそのいわゆる IP の派生ものか完全新規って、はい、まあ、すごいざっくり言えばこの3つにどれか分類すると思うんですよ、でクオリティはすごく変わるなと思ってて、はい、まずでナンバリングはやっぱり安定してると思います。はい、で完全新規ともなればそりゃもう誰が知ってんねんからスタートなんでだいぶしんどいだろうなっていう。そうなんですよね。だからその実物なんだこれって感じであるんですけど、まあでも予算が下りてる以上、うんうん、多分よくわかんない根拠が書いてある気がするんですよ。はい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 、うん、それってどういう理由で企画通るんですかねっていうのは思ってて、うん、事実あるありますよ、はいはい、例えば社内で実績がある人、うんうん、まあ、例えばなんか一発当てたとかっていう人とか、うんうん、まあ、それこそ、まあ、レジェンドクリエイターとかっていう方々の企画とかやると、ちょっと弱めでも、うん、まあ名前あるしみたいな感じで通ったりはするっていうとこですよね。でそうなると結構予算やっぱ引っ張れるんで、ネームバリュー的な部分も含めて、はいはいはい、ただですね、当時の成功ノウハウっていうのは今の時代にやっぱ通用しないことの方がやっぱり多いというか、うんうん、当然ファミコン時代に当てた人がじゃあ今のこの PS5 とかスマートフォンとかの時代で同じように当てられ続けていくかっていうと、まあ、そんなことできてるの任天堂ぐらいじゃないみたいな話やったりとか、うんうん、そうですね、うん、実際、うん、なので、まあ、何もかも違ってきてますから、何もかもが違う中で、開発規模とか市場とか、そうですそうです、うん、そうですそうです、はい、だから当時でマンパワーで俺はやるぞみたいな、もう寝泊まりかかってこいやみたいな感じの、その本当に情熱だけで作れてっていう時代でもないですし、うんうんうん、だからその辺のノウハウっていうものが今のやっぱ時代に合わないとかっていうのだけでも、その言ってることは最もっぽくても実現性がない、再現性がないみたいなところで結局企画倒れみたいなパターンも多いですね。はいはいはい、うんうん、まあでもその否定も難しいことってやっぱありそうですね。この人がこれだけ自信満々に言ってんだからみたいな。はいはいはい、あると思いますよ、うんうん、まあ人情、うん、まあこれどうかなと思っても、まあ俺ごときが何か言ってもなみたいな感じで通るみたいなことありそうですよね、うんうんうん、あると思います。はいはいはい、うん、そうっすよね。でまあ僕もまあまあ、うん、機械な企画書を見たことはあるんですけど、どんなんですかね、気になるなそれ、うん、はい、いや数字の盛り方がすごくて、やっぱあ、まあでもシンプルにそのどれだけのゲーム作るとか作らないにしても、うん、だいたいその予算開発費がこれだけいりますってなったら、まあ、年間売上こんだけいりますっていうのは必ず必要じゃないですか、うん、もちろんです。どう考えても、うん、どの期間でリクープしますかっていうのは必ず書かなきゃいけないんで、うん、ありますよもちろん、うん、だとしたら、まあ、例えば5億の開発費が欲しいんだったら、まあ、何が何でも年間売り上げ20億とか、まあ、10億じゃ足んないんで20億欲しいなみたいな感じになった時に、それを書くしかないですよね。逆算してもさもそれが取れるかのように書かないきゃいけないじゃないですか。そのためになんかあの筋肉マンのウォーズマン理論みたいに、じゃいつもの2倍ジャンプして2倍パワーみたいな3倍の鑑定3倍パワーみたいな話が結構書いてあって、それ面白いな、はいはい、結構驚くんですよね。そのああなるほどですね、うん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 、まあ、じゃあちょっと話戻すんですけど、さっきいやこういう企画書はその弾かなきゃいけないようにみたいな話をしてたんですけども、うん、まあ、いい企画書と悪い企画書の数字の作り方特徴みたいなのを、うん、まあ、ちょっと教えてほしいです、はい、逆にどういう風に作ったらいいのかとか、こういうケースがダメだよみたいな感じですね。なるほどですね、まあ、おっしゃる通りウォーズマン理論、まあ、これめっちゃおもろいですね、はまあやばいとして、はい、まあ、でも当然目標の数字って必要 で、うん、でそれが5億のパターンとか、はい、何億のパターンとかいろいろそれはあって、はい、だから作るゲームの規模によってそれは変わるんで、数字の大小自体が問題ではないと思うんですよ。ただ
例えばよく、まあ、これ別にゲームの企画とかに限らずビジネスとか全般 の, なんかその数字の推移とかにも言えるんですけど、大体なんか収支計画ってなんか線形で伸びてるようなこうグラフよく作られるんですけど、はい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 、ゴンゴンゴンみたいな、ゲームはまずそんな推移しないよっていうところで、それが書かれてるのはちょっと実態大丈夫ってなりますね。確かに確かに、まあ、売上げのグラフとか見たら初日ズーンっていって、はい、でそうですよ、だから極端な言い方したらそのこうクンクンクンじゃなくて初動ってドンか爆死の2つしかないですよ、言ったら。そうですね、はいはいはい、はい、まあ、当然広告収入メインのハイパーカジュアルとかのやつはちょっと違いますけど、数字の動きが、はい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 、で当然まあ爆死を狙うわけじゃないんで、初動でドンって数字を作るしかないんですけど、ほなその数字の中身ってどないなってんのっていう、この数字の中身の分析が僕は大事だと思ってるんですよ、実態っていうか、はいはい、例えば、なんかこんなゲームのこんな、ゲームジャンルのシステムが流行ってるからみたいな感じで、じゃあ作りましょうよみたいな理由やと、はい、それって流行ってる時点でもう派遣ゲームがありますよねっていう、まあそうですね、もう似たようなものは、うん、そのジャンルのトップがいるわけなんで、いるじゃないですか、はい、ってことはですよ、そのゲームのユーザーさんがお引っ越ししないといけないですよねっていうところは僕すぐ考えないといけないと思ってて、例えば、まあ、原神いいですよ、原神みたいなオープンワールドが、まあ、目指そう、まずいいですよそれはと、はい、ってことはおえらい簡単に言うたなと、原神から乗り換えてもらうぐらいの優位性のあるゲーム作らなあかんねんでってやっぱことになってくるんですよ、そうですね、もちろん、はい、確かに原神は売れてる、で九段の馬娘も売れてると、はい、ただ見たゲームを出したところでいやーこれやったらオリジナルを続けた方が良くないっていう風に大体って思われるんですよね、でその理由としてはやっぱ派遣ゲームって派遣を取った時のインパクトがめっちゃ強いんですよ、めっちゃ強いですね、来たーみたいな、はい、はい、でその来たーに対してわーってみんなユーザーが集まって課金税の方がバーンって課金をしてくれる、で課金税としてはサンクコスト、埋没費用があってめっちゃ、まあまあ、課金したからちょっともったいないよってことですね、移行するのは、はい、はい、で伴って売れた分クオリティをどんどん高められるんですよ、お金があるから当たり前ですけど、うわーここ微妙やったのになっていうところをもう翌月変えてきたりとか、はいはいはい、うん、っていう感じでクオリティで他を突き放していく、でそんだけお金があるのもあってイベントなどの施策も充実しているってことで、まあ、追加投資もしやすいってことではありますよね、めちゃくちゃジャイアントやぞってことなんですよね、例えば、はい、そういう企画であった場合、で特にソーシャルゲームの市場っていうのはもう僕はパイの奪い合いやと思ってて、とば悪いですけど、そうどこから奪うか、どこからそのお金を集めてくるかっていう考え方を、まあ、しないと数字はもう全部嘘になっちゃいますねっていう感じですね。まあ、そういうものがない企画書はだいぶやばいってことですね、はい、まあ、じゃあその中ででも、言うてクソ企画が通ることってもちろんゼロじゃないというか、あるでしょうね、まあ、あると思うんですけど、うん、なんでそんなことが起きてしまうのかっていうのも僕だいぶ気になってるんですよ、ああなるほど、はいはい、これはなんでなんですかまあ身も蓋もないこと言っちゃうと、はい、ネタ切れっていうのはあると思いますよ、なるほどなるほど、やっぱり、はい、iPhone とかスマートフォンとかっていうデバイスが誕生してから十数年経ってますけど、はい、でここから別にスペックは上がっていってますけど、別にここで遊ぶっていう体験そのものって変わってないじゃないですか、変わってないですね、ってことは本当に新しいゲーム体験、うおすっごみたいなものってハードとかデバイスとかプラットフォームレベルで変わらないとやっぱ得られない、っていうことはまず前提としてあるので、はい、言いたくないです、ゲームクリエイター側としてネタ切れなんて絶対言いたくないんだけど、はい、今あるゲームで十分楽しいよねっていうのが前提の中で、それ以上のゲームを作らにはいかんのだっていうところってのと相当考えなきゃいけないはずじゃないですか、であとはゲームってどこまで行っても夢はすごくあるんだけど、あくまでビジネスなので、そのクソ企画って言われてるものはビジネスプランになってない可能性がやっぱ高いなと思います、はいはいはい、で例えば、まあ、先の話のちょっとなあの一緒流れる話ではあるんですけど、ユーザーが本質的に足りてないなって思ってる、いわゆる負ですね、っていうものに対しての解決、まあ、いわゆるアンサーになってないもの、はいはいはい、なんであえてこれ今作ったの、これあるのにっていうのがクソじゃたるゆえんじゃないですか、なるほどなるほど、はいはい、
で、あるいはその不安には気づいてるのはいいとしても、それを解決するための技術とかスキルとかノウハウが社内に強みとしてなければ、それ解決者になってないよねっていうことなんで、こうなると企画はそれっぽくて、企画書自体はおお立派やな、なんかおもろそうやなってなっても、実現できまっかっていうところで実現が非常に難しいっていうのはあると思うんですよね。はいはい、まあ、確かに、まあ、ちょっと話をまとめると、はい、まあ、やっぱネタ切れっていうのはあるんですけど、でもまあ少なくとも各社正社員でゲームクリエイター雇用されてるわけじゃないですか、ほとんどの場合、はい、だから、そうですね、うんうん、いや何もやることない部署を作ってもしょうがないんで、うんうん、何か予算は与えて何か作らせなきゃいけないっていうところで、はいはい、何も思いつかなくても、うん、まあじゃあこの5つの企画だったらこれを選ぶかみたいなことになっていくのかなっていうところと、まあ、めちゃくちゃいいアイディアを思いついたとしても、はい、じゃあそれを実現できる予算とクリエイターがいるのかっていうところ、また別の話っていうことでありますよね。別ですね、はい、うん、別ですね、うん、いやそうですよ、なんか本当だから無理やり企画も通すしかないかとか言って、もうこれでいくかみたいな感じで無理やり企画通して、で、はい、いやまあ作りながら面白くしていくんでみたいな感じで手で進めてしまうんですけど、うんうん、まあ社内にしっかりとした IP って、例えばブランドの話だけじゃなくて、そのいわゆるその知的財産、要はそのシステムを作る、そもそもおもろいゲームを作る底力がある、あるいはそもそもおもろいって何なんていうものが、その社内の中の知識として、うんうん、分かってないと、まあ、地獄を見るでしょうね。はいはい、うん、はい、だまあ正直何が売れるか分からないのは絶対的にやっぱ確かなので、うんうん、あの気持ちは分かるよっていう感じなんですけど、はい、その今言った5本の中で、はい、じゃあまあこれかなみたいな、そういう消去法でゲーム開発していくのは本当危険だなと思ってるんですよ。ネガティブじゃないですか、消去法って。そうですね、やっぱり、うん、まあ、これかみたいなんて、うん、いやこれやがいいんですよ、やっぱりね。だからユーザーにどんな体験を提供してあげたくて、でどんなそれに関してアイデアがあって、うん、でそのこれかじゃなくてこれだっていう、その何を残すべきなのかっていうのを考える姿勢っていうのがやっぱり絶対的に大事やなっていうのはもう常日頃思ってましたね、うん、まあ消去法だとまあモチベーションも上がんですよね、多分ね、チーム上がんないです、上がんないです、これこれこれかこれだみたいな、はい、なりますよ、はい、まあ、もちろんそれでもね、皆さん仕事なんでちゃんとやると思うんですけど、うん、やりますやります、まあ、その 120% 頑張るかって多分頑張んないですよ。そうですね、やっぱり情熱って確信に伴うので、うん、はいはいはい、はい、だからやっぱりっていうちょっとでもハテナがちらっと続いた瞬間、まあ俺じゃなくてもいいかとか、やっぱなめちゃうんですよね、企画に対して、はいはいはい、うん、座組に対してなめちゃうんで、ほどほどにやればいいかになっちゃうっていうのはあるかな、思っちゃいますね、はい、うん、めちゃくちゃあると思います。まあそんな感じで、まあ、ちょっと今企画力が危ぶまれているというところはあるんですけど、うん、はい、そうだと思いますね、うん、まあ、そもそもそのゲームプランナーである藤井さん、はい、これなんで独立したんですかっていうところちょっと最後に聞いていいですか。はい、ありがとうございます。はい、まあ、ゲーム作ってる立場として当然、まあ、はい、ゲーム業界っていうのは動向気になってるじゃないですか、うんうんうん、でそうなった時に、まあ、プランナーだったという立場で、はい、ゲーム業界を変えるんやったらこれプランナーの育成っていうのは不可欠やなっていうふうに思ったんですね、うんうん、まあ、まあ人数多いですからね、やっぱ。そうです、そうです、うん、で先ほども、まあ、お伝えした通りプランナーの仕事って本当多種多様 で、はい、でそれぞれもその専門的だし、うん、でなかなか言語化が難しい上、当たり前ですけどされてない領域やなと、うん、で実際プログラミングデザインとかのスクールって結構ありますけど、ああ、はい、ゲームプランナーっていうか、まあ、ゲームに限らずプランナーを育てるってめちゃくちゃ難しいと思ってて、そういうスクール自体がほとんどないんですよ。まあよくわかんないですからね、うんうんうん、そうなので、まあ、僕としては、まあ、ちょっとかなり、まあ、チャレンジングというかハードルが高いことかなと思いながら、はい、まあ、ゲーム業界を中からではなくて外から、まあ、変えられるんではないかなと思ってちょっと一念発起したという感じですね。ほうほうほう、はい、うん、じゃあゲームプランナーを育てるって、まあ、そもそも、まあ、うん、ゲームプランナー経験がない僕からすると全くつかみどころがない話には聞こえるんですけど、どないすんねんと、はいはいはい、どうやってやったら育つというふうに考えられてるんですか。うん、
はい、まあ、私がまあその7月にリリースされる書籍でもそうですし、編集でも強くそのゲームプランナーとはってことに対してお伝えしたいのは、ゲームプランナーっていうのはまずこの大きく作る力っていうのと、まあ、売る力っていうこの2つを兼ね揃えた人物だと考えてます。作る力っていうのは、まあ、面白いゲームを考えるとか作る力と、ゲームを作り上げる力で、面白いゲームを作る力っていうのは、まあ、アイデア力だったりとか、そのどれぐらいその他のエンターテインメントに対しての知見があるかとか、はいはいはい、引き出す能力とかも含めてですね、はい、っていうものと、ゲームを作り上げる能力っていうのは再現性のことです。要は、再現性、それに必要、はい、再現性です、はい、おもろいゲーム考えたんややけど、どんなして作るかでいいか分かれへん、じゃあダメだよね、で一方で、再現性はあるんだけど面白いゲーム考えられへんっていうのももう一つだよねって感じで、やっぱここは両輪じゃないといけないよねっていうのが、まずこの作る力の部分ですね。であと次、売る力なんですけど、よくあるこのおもろいゲームを作ったらええやんけじゃなくて、ゲームってやっぱちゃんとビジネスなので売らなきゃいけないよねっていうところで、売れるゲームとしての構成力と、ゲームを売り続ける力ってことで、売れるゲームってどういうことなんていうのは、先ほどの、まあ、原神さんの話とかもしましたけど、はいはいはい、その、はい、要は挑むなら挑むなりで、そのライバルからの数字としてお客さんとして引っ張ってこなきゃいけないんだよねっていう、この計画性が、売れるゲームの方程式をちゃんと自分の確立できているか、でその後ユーザーと対話をしながら、ユーザーとある種のプロレスをしながら、はい、言ったら営業活動を続けていけられるかどうか、経営していけるか、運営していけるかっていう、売り続ける力っていう、この2つの売る力っていうところが必要で、で作る力、売る力っていうのを持っていない、あるいは意識さえしてないプランナーっていうのも、僕からすれば不要だと思うんですよ。だって実際過去がそうだったように、はいはい、ゲームってプログラマーとデザイナーさえいれば本来作れたんで、そうですね、確かに形は全然できるので、そうなんですよ、本来いらんやんっていうやつが、はい、まあ、いろんな仕事がまあ増えちゃったためにプランナーって名乗ってる方々多いんだけど、はいはいはい、だったらここをめちゃくちゃ考えないと、これからのゲーム業界はめちゃくちゃやばいよねっていうふうには思いましたね。なるほど、なるほど、はい、確かにその、面白いゲーム作れば売れると思ってる方も多いので、まあ、面白いゲームと売れるゲームを作るって、それは別の力だよっていう話はすごく説得力あるなっていうふうに思いましたね、はい、うん、じゃあね、そんな感じで今回は藤井さんにいろいろお聞きしたんですけども、はい、いかがでしたでしょうか。まあ、僕としてはね、やっぱいろんな本当に知らない話をお聞きできて、はい、まあ、すごく、なんだろう、ためになったというか、面白くてよかったです。本当ですか。はい。あ、よ、それは良かったです。はい。ね、その、わざわざこう出ていただいて、まあ、基本的に、その、匿名で出ますっていう人は多いんですけど、こうやって名前出して出るという方は、非常に珍しいので、はい、ありがたい話だなと思ってます。まあ、割と勇気は言いましたですけど、はい。でもまあ、僕はまあ、ゲーム業界、本当良くなってほしいですし、はいはい、まあ、ね、やっぱり、最高の、やっぱゲーム大国にやっぱなってほしいので、はい。やっぱそこは個人としてもやっぱ尽力したいなという気持ちで、はい、分かりました、やりました。まあ、じゃあそのね、はい、ゲームプランの育成するというところからどんどん、はい、なんか日本のゲームが良くなっていくといいなと思ってます、はい、と思います、まあ、そんなわけで今回は以上となります、はい、ありがとうございました。ありがとうございました、